613からノースコック小林悟、613からチームスピードミスニューテック佐々木健太、617番ヘッドコライダーズ丸山春之、スタート10秒前。
さんつないで、あれ横上げて、カメラつないで、急速充電だから一気に充電するから。時間帯余裕？まだ早いよね。クラス間違ってっから、いつものように。それ多分勝手に充電始まる。